まさかこんなものがな。幸運だな、確かに。この文書は藪大名が武器輸送に関わっていることを証明する。さらにもう二度と聞くことはないと思っていた名前があった。まだしてるか。先おお、隼人殿、加わってくれると決めたか。なんというかな、上様は気前がいいんでね。これを見てくれ。この文書に拓磨殿についてのことが記されている。拓磨、待て、あの大阪城で助けてくれた社主のじいさん。大砲で死んだかと思っていた。どうやら生きているらしい。文書によれば藪大名の下で捕らえられている。鶴山にある古い寺院だ。今井町からは相当遠くないな。確かに。その寺院はもともとは違法武器の輸送で使われておったと疑っておる。拓磨って。借りのある人だ。拙者はすぐに鶴山に向かおう。俺たちはどうすればいい？藪大名との対立はさらにありえそうになった。情報を集めてすぐさま行動を起こすべきだ。寺での助けは欲しくないのか？心配はいらぬ、隼人殿。拙者の昔からの付き合いのある方と向かう。ところでユキ殿がお主から指導を受けられるようにすると約束をしておる。待て、なんだって？二人で藪大名の御殿へ偵察に行ってもらう。卓上に指示は残しておいた。見つけられるものは全て見つけて拙者の帰りを待たれよ。会うって言ってたのは誰かしら。まあすぐにわかるだろう。とにかく藪の御殿がどこにあるか確認しよう。はい、先生。私が先についてしまったか。もしかして連絡が届いていないのだろうか。ごきげんよう、無限様。おお、愛子殿。この人里離れた山の中、そなたのような美女にお目にかかれるとは何たる幸福か。あら、無限様ったらそんなこと言うためにここまでいらしたのかしら。そうだとよかったのですが。おしゃべりな見張りがいるわ。滝のそばに捕らえ人がいると。拓磨殿に違いない。いかがしましょうか。寺に仕える女たちがいるわ。服をいただいてなりすましましょう。そうすれば自由に動けて鐘を鳴らせるわ。紛れ込むと。なんと美しい計画。拙者が見初めたそなたの魅力のいいでしょう。拓磨殿のところに着いたら。隠れて誰か来る。失態を埋め合わせてくれるかの。御意、藪様、僧の仕事を増やしております。拓磨も同様です。ことはすぐ終わる。老人はすぐ不要になる。山から逃げ出さぬようにしておけ。仰せのままに。藪様、時間通り輸送を行え。
これ以上の遅れは許さヤブ大名、近いうちにまた会うであろう。今は拓磨殿の解放が先だ。そうね。始めましょう。準備はできておる。任務のためだ。共に戦うから気強くなづかれないれる。ままね。優雅な解決法ね。まずは変装が必要ね。特別な粉よ。ああ、これが良い。用心深くね。最も優雅な小道具ね。いい酒だ。おとりだ。おとりは設置した。酒かよ。一杯どうだ友よ。これには誰も抵抗できまい。大拙者が最も命を奪える技だ。慎重に進もう。隠れている。ああ、酒だ。もったいないな。一杯どうだ友よ。大と小。そこにいよう。物音を立てずに動こう。失敗はせぬ。命をもってお守りせねばならない。柔らかいお辞儀終わらせて静かな意思表示ね。首を取る。しっかり見張る人たち用ね。今度無用。遅れは許さん。機は熟した。京都に着かねばならぬ。分かってるだろう。目立たないようにしましょう。最も優雅な小道具。なら違う経路にしろ。移動中よ。死ぬにはちょうどいい日かもしれん。疑惑は命をもってお守りせねばならない。上様のために。私的なお前の首を取る。引退だ。
見られないようにするの。計画実行中。問答無用。遅れは許さん。栄光が待ってるぞ。つかねばならぬ。おとりは設置した。これには誰も抵抗できまい。風切り。よっしゃ。見覚えがある。確かにここが武器輸送の根源に違いない。経路にしろ。門は守りが固いけど他に道はあるはず。何かないか探しましょう。向かっている。疑惑は命をもってお守りせねばならない。赤い葉、そして朝の雪。ショーの始まりね。幕開けね。もしできなければヤブ様が。敵の視野に入らないように。気づかれないままね。無用。忍耐こそ最強の武器で慎重に進もう。いつでも準備はできている。特別な粉よ。京都につかねばならぬ。分かってるだろう。なら違う経路にしろ。疑惑は何も着ないわけにはいかないわ。お守りせねばならない。我が命、上様に捧げようぞ。向かっている。様がお前立ちもっとすまぬ。誰かいるのか。任務のためだ。問答無用。遅れは許さん。何事も終わらせてみせるわ。潜入してきます。私がいない間、おとなしく待っていてくださるかしら。そなたの美しき後ろ姿に心とらわれ、動くこともままならぬでしょかねばならぬ。たら分かってるだろう。静けさが私たちの味方よ。拙者の役目は明確だ。敵はまだいるかもしれん。気をつけるんだぞ。違う経路にしろ。奴らを見かけたか。時間は無駄にしないわ。問答無用。これは許さん。移動中よ。
敵の視野に入らないように。幕開けね。計画実行中。優雅な着地ね。忍耐あるのみだ。遅れは許おとりだ。ああ、酒だ。風邪気味。京都に着かねばならぬ。分かってるだろう。酒か。これには誰も抵抗できまい。覚悟し見覚えがある。確かにここが武器輸送の根源に違いない。門は守りが固いけど他に道はあるはず。何かないか探しましょう。ああ、これが良い。気づかれないままね。終わらせてみせるわ。疑惑は命をもってお守りせねばならない。首を取る。特別な粉よ。優雅な解決しっかり見張る。そこには行けないの。行けないの。道がないの。しくじったわ。幕開けね。特別な粉よ。気づかれないまま早く隠れないと簡単に。言って密かにしっかり見張る。気づかれない単なる部屋ピンね。変装がないわよ。ショーの始まりね。しっかり見張る人たち用ね。密かに敵の視野に入らない。単なる部屋。Hello， 米莉，我即马无开，无用耳机，好了直接算。幕開けね。ヤブ様がお前の首を取る。しっかり見張る人たち用ね。終わらせてみせる。他の道を探さないと。はい。这边那鬼。敵の視野に入らないように。特別な粉よ。優雅な解決しね。密かに完全に終わらせてみせる。お前の首を取る。哦，过呀过呀，水水水。啊，你讲听有我的声？
哦，即马知影爱定定爱ショー save の。始まりね。計画実行中。潜入してきます。私がいない間、おとなしく待っていてくださるかしら。そなたの美しき後ろ姿に心とらわれ、動くこともままならぬでしょ所以我来到遮放楼梯，他这个看有人来到遮，こっちじゃないわ。袂过，所以哦，要哪会当放楼梯？无就是爱，哦，谁啊大练？啊，这要安怎去哩咧？先背起来了，再搁跳落，啊，毋过爱搁设立这个。移動中よ。他の道を探さないと。哦，優雅な着地ね。你伫这内底。细安尼是一个物件，所以我要说你的，要注意这两个，有这大门，見張りの数がそうや巡礼者より多いわ。ここに神の加護なんてないわね。終わらせてみせるわ。移動中よ。単なるヘアピン優雅な哦，有这重呢。哦，安尼我即马这嘛会使入去。哦。哦，毋过遮要安怎迄落，我爱冲去顶悬，啊毋过遮阁有敌人。这是要安怎迄落？我う。機看は觅。熟した。疑惑は命をもってお守りせねばならない。慎重に進もう。我都爬这刚才过，伊就一定要来这位。忍耐だ。哦，所以我一定要来到遮，才法度去哩。所以，我即马上重要的就是爱甲这位萨姆莱，互伊有路会当起来顶悬。向かっている。不过这两个人，哦，这两个要安怎处理？那无后壁通行啊！看还有其他的路，这条
两个是普通人。过这桥处理这个，再过来遮摕衫。安尼讲，敢袂使？是我直接来遮啊。总是爱选一条路。够复杂，看应该是无遐简单。任務のためだ。大将、死ぬにはちょうどいい日かもしれん。リベキド、リベキド。近道を探さねばなるまい。いつでも準備はできているわよ。哦，你这小头壳，先洗一下。伊会看着我。疑惑は命をもってお守りせねばならない。赤い葉、そして朝の雪、優雅な解決法ね。気づかれないままね。那是为家嘞。できなければヤブ様。喂，是哦，过来哦。啊，拄则伊啦，靠腰，拄则伊啦。哦，伊入去内底。所以即摆就敢若剩点管一个。ショーの始まりね。本送会再比。加是，这会使背起来。哦，我知啦，啊，为遮出去。无法度，这会使。这是外口，啊，毋过内底无法度去。哦，足烦的。我就是爱惊正嘛。隠れても無駄だ。あ是。敵の視野に入らない。啊，我知影行出去，行门口迄条路。爱为门边啊，有够复杂。哦，我爱伫遮先暂停一下哦。
哦，继续。静けさが私たちの味方よ。終わらせてみせるわ。所以我等下爱未见出去。是哦，出来了。密か等等。優雅な解決法よ。 Stand by。哦，加个字。所以我等下要来到遮摕衫，啊，搁顶悬遮有一个桥顶有一个人，边仔嘛有一个普通，啊，遮搁有一个遮是边仔，所以我至少爱解决这两个，要过程解决这两个。边管家，け
依顺路红绿，时间。幕開けね。最も優雅な小道具ね。はっ。勝負始める。いつからの願い。一滴の血。洗濯場ね。衣服の手に入る場所だわ。移動中よ。那么这样谁往边？喽，特別な粉よ。ふっ。敵の視野に入らぬかんざし。優雅なし。縫わないと。終わらせてみせるわ。密か単なるエアコンね。もうおしまい。幕開けね。所以哦，这里敵の視野に入らないように。昔こういうのも。着替えてしまえば見張りは私に気づかない。袴なんて久しぶりだわ。鐘を鳴らしに行かない。僧が祈りに行ってしまえば無限様が来られる。優雅な解決法ね。ショーの始まりね。時間は無駄にしないわ。抜け穴ね。これは寺の別の場所へとつながるのかしら。面白そうね。我要去弄精，啊精伫倒位？哦，精啦，所以我变哪过？哦，要行黄冈吗？啊，对对对。決
計画時間だし、いつもと違う時間なのに気づかなければいいけれど。それでまあまあ、もし道は開いたわ。入り口に戻って無限様が入るお手伝いをしましょう。但你未来叫这个塔古马，所以我应该是爱来到顶这条。バカにしているのか。移動中よ。侍ならこの変遷も通用しないわね。距離を取るわ。安尼就等来干接啊気づかれ。ないままね。柔らかいお辞儀、静かな意思表示ね。但你在魏家里，有利祸害。優雅な解決法ね。忍耐があるのみだ。縫わないと。縫わないと。用心深くね。敵の視野に入らないよ。もうしまい。かんざしよ。終わらせてみせる。安尼我准备来。周りを見てみましょう。这样不一定管得到。縫わないと。点管，しっかり見張る人たち用ね。这样也在哦。有，然后呢，过来就是忍耐こそ最強の武器だ。给了点管。向かっている。柔らかいお辞儀、静かな意思表示ね。但这个最も優雅な小道具ね。終わらせてみせるわ。
等了我这个台，对吧？確か第一章所以一回台两个。はい。隠れても目立たないようにしましょう。哦，刷落来就是要安怎入去咯？どうもよ。タクマにどう？叫迄个老人，おじさんの家的一条路，準備が終わった時じゃろう、おそらくな。叫巫师，那就这样，没有谈。OK，那就加一条，会加条。縫わないと。 10は死ぬにはちょうど踊りが踊りは設置したあとそこにいよ慎重に進もういええ、有一角看无？哦，任務のためだそうだこれも。確かに酒だわ、未か。いい酒だもったいないな酒一杯ってのもいいな。風邪上様のために物を食べずに靠腰无记录，靠背。咱今无记录，我哩。我已经摕到衫。静けさが私たちあの味方对了よ。刚才。哦，今日先算到遮好啊，但无我忝啊。好，就先安尼，多谢，多谢大有在看的人啊吼。